福島第一原子力発電所では、原子炉建屋内に滞留する放射性物質を含む水、汚染水について、複数の浄化設備を通して、放射性物質の大部分を取り除き、敷地内タンクに保管しています。建屋内に滞留する汚染水は、福島第一原子力発電所の事故で溶けた燃料を冷やすために注入した水が燃料デブリに触れることで発生します。また、地下水や雨水が原子炉建屋の中に入り込み、混ざり合うことでも発生します。多角種除去設備は、放射性物質を含む水から大部分の放射性物質を取り除くよう設計された専用設備です。薬液で放射性物質を沈殿させる前処理工程と複数の吸着塔を通すことによって、放射性物質を取り除く2つの工程により、トリチウム以外の放射性物質を国の規制基準を満たすまで浄化処理することができます。前処理は主に2工程あります。1つ目の前処理では、薬液によって鉄を沈殿させて、吸着剤で除去がしにくいコバルトやマンガンなどを一定量取り除きます。2つ目の前処理では、1つ目の前処理とは別の薬液を入れて、炭酸塩を沈殿させて、吸着を阻害する物質であるカルシウムやマグネシウムなどをあらかじめ取り除きます。2つの前処理を行った水は一時貯留タンクにたまり、その後、吸着塔に向かいます。そして吸着剤を充填した吸着塔で放射性物質を吸着させます。吸着塔内は上部から水が入り、下部から水が出ていく仕様です。種類の違う吸着剤が充填された複数の吸着塔を通すことによって、放射性物質を取り除いていきます。ALPS はトリチウム以外の大部分の放射性物質を国の規制基準を満たすまで浄化できる能力を持っています。例えば、ストロンチウムは ALPS を通すことで、濃度が約10万分の1まで低減します。こうしていくつもの工程を通過し、浄化処理を行っていきます。現在は、この ALPS の性能を生かし、浄化処理を行い、福島第一原子力発電所の敷地内のタンクへ保管をしています。ALPS 処理水の希釈放出設備として、測定・確認用設備、移送設備、希釈設備、放水設備の4つの設備の工事を、同年8月から安全を最優先に進めています。海洋放出にあたっては、トリチウム以外の放射性物質の濃度が国の規制基準を満たしていることを、東京電力だけでなく、東京電力が委託する外部機関、および国の第三者機関も測定します。ALPS 処理水に残るトリチウムについても、国の規制基準の40分の1、国際機関が定める飲料水基準の7分の1を下回るまで海水で希釈し、水の安全性を十分に確保した上で、海洋に放出します。国の規制基準を満たしていない水を、そのまま海洋へ放出することはありません。今回は、海洋放出にあたっての安全性を確保する設備のうち、測定・確認用設備について説明いたします。測定・確認用設備として、1群あたり10基、3群30基、約3万トンの容量のタンクを用意し、ここで ALPS 処理水を受け入れ、放出前に改めて放射性物質の濃度を測定します。まずは受け入れ1群
10基のタンクで水を受け入れます。次は測定・確認。受け入れた ALPS 処理水は濃度を均質化するため、個々のタンクに設置された攪拌機器でタンク内の ALPS 処理水を攪拌します。さらに、2台の循環ポンプにより、10基のタンク内の ALPS 処理水を循環させ、10基すべてのタンク内の水を均質化していきます。攪拌と循環については、試験を実施し、144時間以上、攪拌・循環を実施することで、均質化できることが実証されています。均質化された ALPS 処理水をサンプリングポイントから採取し、トリチウムを含む放射性物質の濃度の測定を行います。ALPS 処理水に含まれるトリチウム以外の放射性物質が、国の規制基準値を確実に下回るまで浄化されていることを確認します。測定・確認は、東京電力だけでなく、東京電力が委託する外部機関及び国の第三者機関によっても実施し、結果は放出前に公表します。攪拌と循環から測定結果が出るまで約2ヶ月かかります。なお、測定により、もしトリチウム以外の放射性物質が国の規制基準を満たしていない水は、規制基準値を確実に下回るまで再浄化します。第三者機関による測定を含め、トリチウム以外の放射性物質が国の規制基準を満たしていることが確認できた ALPS 処理水は、次の放出の工程に移ります。測定・確認用設備から移送配管を通じて、希釈設備、海水配管ヘッダへ移送されます。測定・確認用設備では、以上の受け入れ、測定・確認、放出、3つの工程を A 群から C 群で順番に進めていきます。